改めまして直井パパでございます。今年は予定通りの4人のメンバーで予定通りのプログラムで進行させていただきますので、時々曲紹介をはしょっちゃってもプログラムをご確認ください。次の曲はなんだっけ、くぬみシータをお聴きいただきます。去年は私がおりませんでした。ちょっとちびっと穴を開けておりました。まだしかも2回救急車で運んでもらいました。もう一つね、ネタばらしをすると、昨年の本番終わって打ち上げ終わってホテルに入ってでーってなってる時に「ごめん救急車呼んだ」って電話が来ましたそういう原因がありました。悪い病気じゃなかったです。はい、いい病気でした。盲腸と胆のを切りました。それで終わりでした。いきます。はい。「
ます。続きましての曲はガラッと調子を変えて、多分私たち初めてのレパートリーになります。なんだっけ、セニョラチチャラ、一緒に手拍子とかで遊んでいただけると嬉しいです。やっぱり私たち助っ人のゲストというかお招きをすることになりました。さっき練習している時にちょっと一緒になっていい音を聞かせてくれたので、一緒にいてくださいってお願いしたら2つ返事で OK をもらいました。富田さんお願いします。メンバー紹介します。向かって、左からいきます。リーダー、なおです。年齢不詳、富江ちゃんです。富江です。同じく年齢不詳、恋です。それで私、ノブと言います。どうぞよろしくお願いします。特別ゲスト、富田です。去年やるつもりで、できませんでした意味自体を最後に、皆様にお送りして終わりにしたいと思います。ここに来たらやっぱりカンカスの曲を1曲はやらないといけないのかなというふうに勝手に思ってます。僕らがミルカミルカの実は大ファンです。それではよろしくお願いします。
ましょう。